ですか？師匠に何してるんですか？邪魔しないで、今こいつから元カノの話を聞き出してるから。詳しく聞きましょう。ガーイ、落ち着け。てか元カノじゃないから。マスター、もう少し優しく。ナナ、うん、ハレンチ、今度は絶対絶対にアリサちゃんの番。嫌でありんすね、おばさんは。賞味期限切れのせいか世話しなくて。食品ディスプレイは大量に盛り上げてるみたいだけど、実際はねえ。クラスザテめ、誰が賞味期限切れだこれ。君、この前街でぶつかった。え、そうなの？ええ。ウケる、お前持ってんな。っていうか顔ちっさ、足も長いし。ちっと。え、何？ねえ、ディアブロ。なんだ？火を開けろ。いきなりフォローできないものが。これ以上ない物的証拠ね。殺したいほど妬ましい。ダメじゃないですか、ヨシイ君。このブラ、ヨシイ君にはサイズが合ってません。お前には罰を与えるという約束だったな。なるほど、お見事です。アイン様、少しだけ退出してもよろしいでしょうか。アンシナは、お兄様争奪戦ということですね。この私もふるって参加しますわ。ケータ、いえ、行くのは私だけで大丈夫です。え、天野くんも一緒に。可愛い妹さんを探す必要はないです。先にアーケードゲームのフロアで待っていてください。お兄様。私たちには夜のマグワイですらただの挨拶。そんなわけあるか。でも、もしもお兄様が望まれるのだと。ダメ。もしかしてフィルフィ。うん、久しぶりだね。いやいか。はい、幼馴染で。だったらそこの席でいいんじゃないか。はい、そうします。フレイヤ様。子供たちが美の神を見るとたちまち魅了されてしまうんだ。よう、そなたは今宵も美しいな。俺は今ここにユートピアを見つけたり。やばい。それを元手にお店を開くのはどう？お店？あたし手伝うよ。いいえ、ノルさんに必要なのは私の事務経理能力。おっぱいに計算ができますか？ここは間を取って私がノル殿と。間を取る意味？タイム！やだな、ただ部屋が隣ってだけだから。言われてるけど、言っても二人で深夜ドラマ見るだけだし。いつでも二人で深夜。かけいさん、うざいです。いってらっしゃい、お気をつけて。いってらっしゃい、いってらっしゃいだ。許せねえ。自分で追い込んで自分でフォローするとは凄腕のジゴロだね。真由美もすっかり籠絡されているようだしな。マリー、変なこと言わないで。ジゴロ、凄腕の。落ち着け、みゆき。
草薙さん。マリアさん。この健全なる学び屋でまたそのようなハレンチな行動を。恥じる必要は何もないわ。だとしても時と場所を考えていただかないと困ります。しっかり捕まってるんだぞ。どうへん僕。ねえ、なんですの？あれって手握ってない？握ってますわね。そっか、見間違いでも白昼夢でもなく、やっぱりそっか。よしこら。ごめんごめん、シド君、不注意だったよ。シド、緊急事態よ。何が？どっか。女とイチャコラしているとは何事か。ほら、おったん、キサラ。胸がでかくて顔がよう見えんかったわ。これは将来大物になるってな。さとみちゃんはうちだけのものや。なあさとみちゃん、キサラのとこなんかやめてうちの民警部門で働かん？身寄りの血を引く気はないようやな。よいしょ。ああ、ありがとう、みんな。よし、じゃあ私はこれをやろう。私の食べかけだ。これで関節キスができるぞ。どうだ、嬉しいだろう。ヤマトもな。うおー、アイズタン、ドチミンとかのこと何やっとるや。やめろとベル君、己バレになりがし。ヘルメス様、後でどうなっても知りませんよ。なに、覚悟はしてるさ。久しぶり、クローク。はい、ご無沙汰してました、サキさん。場所を変えましょう。ガでもないのにいつまでも自販機の明かりの前に群がっているのはさえません。あのすごい気配を受けてゾクゾクしてしまって、少し下着がまずいことになってありんすの。このビッチ。モモンガ様からあれほどの力で方が頭がおかしいわ、大口ゴリラ。八つ目うなぎ。教えるって何を。野暮なこと聞かないで。何してんのあんた。情報収集。どこの情報を集めてる。遅か、なんか重い。ちょっとご主人様、私がいない状態で何ハーレム楽しんでんのよ。内緒、それって俺にも言えないの？あの、ごめんなさい、まだ言えなくて。特に師匠には。そうなのか、寂しいな。おはようございます、マリア。マリア先輩。ず、朝からエリカさんと。このようなことはやめてください。あ、いや、お兄ちゃん、また何かやったの？あら、ゴドウ、学校に行くわよ。だから手を離せ。草薙さん、お兄ちゃん。嬉しい、早く帰ってきてくれてありがとう。嬉しいですって。おい、この泥棒猫、あんたも出て行きなさい。ウタ先輩。鉛筆が折れちゃった。おお、でも腰のラインが綺麗だなって考えている目をしてました。よくわかるな、その通りのことを考えてたよ。サキさんは綺麗だ。認めんな、あっさり認めんな。だいたい一週間も恋人を放っておいてその態度はどういう了見です。ヤガマル君の小豆クリーム味2つください。いらっしゃいませ。なーにをやってるんだ君は。そんなに落ち込まないでください。私を理解してくれるのはヌルさんだけです。ヌルさんの家の。あんたね、鬼受け付けじゃん。誰が鬼だ、こら。卑怯のね、鉄
弟子にはできないけど、お嫁さんにしてあげるよ。あいちゃん、師匠の棚、ロリコン、ロリコンキング。何があったのかわかりませんが、アインズ様に失態などありえません。ああ、私はここで初めてを。アインズ様、シャルティアは疲れているかと。はあ？確かにそうだな。まっか。じゃあ、私とも付き合っちゃう？やめて。まあ何がどうあれ、ラク様と結ばれるのは私ですよ。もうキスも済ませてしまいました。したのでそいって、信じらんない、くっけだもの。あってもない女の子といきなりチューなの。ダーリンに手を出しといてよく言うわね、この泥棒猫さん。あら、ゴリラよりかは可愛げがあるかと。ダーリンには私の方が。いいえ、私の方。教わってるの、踊りを。かぐやさん舞踊やってましたもんね。さ、続きはどうぞ。藤原、もしかして怒ってる？何をですか？むしろこんなにすぐ代わりを用意する切り替えの速さには感服すらしています。続きはどうぞ。アキルトのやつあんなにくっついて、けしからんのも学校であんなって、さっきから話題に出てくる人ってやっぱりハートだ。天童さん、メダルゲームやりたいんですか？姉弟子、何をなさっているので？証拠保存。クズロリオ、頓死すればいいのに。はい、すみません。ぜひ取材させてください。いや、それほどのものじゃよかったじゃない、新学期早々モテモテで。取材受けてあげたらいかがですか、先輩。死というのは私からのだよ。では、忠実な奴隷としての私、私の体でしょうか？いや、それはちょっと。僕は君のことが嫌いだ。くれぐれも出過ぎた真似だけはしないように。は？遅くなってすいません。神様。お、いえいえ、こちらこそ。ベル様にはいつもリーリーにお優しくしてもらっていますから。神様、リリー。篠崎さんと星川さんの声、二人で何を？教え方上手だね。二人で何を？愛の膝、お使いください。こうです。ヤイチ、30分後の差し直しが決まったわよ。死ね、今すぐここで投資しろ。違うんです、これは体力を回復させるために。そうです、泥棒猫は引っ込んでてください。泥棒猫？ちなみにジョーロは何をしているのですか？ああ、今からサンちゃんとひまわりと図書室で。来た。ん？きっと来た。